はい、軽く息を吐いて骨盤底筋をスーッと引き上げて、はい、そこでキープです。息吐きます。1、2、3。はい、結構です。では次に骨盤底筋群と呼吸の練習をしてみます。尿トラブルを起こしている方に多いのが体の冷えになります。今からその対策についてご説明いたします。冷えを解消するための3つの法則っていうのがありまして、まず1番目が次に体型です。体型は内くるぶしの一番高いところから